では豊島調整者、一夜明けインタビューよろしくお願いいたします。お疲れのところ大変申し訳ありません。朝日新聞佐藤です。昨夜はよく眠られましたでしょうか。あ、そうですね、はい。今シリーズ初勝利の感想をお願いします。そうですね、内容としては有利な局面であまり良くない手をさせてしまった箇所もあったんですけど、そうですね、3連敗と追い込まれている状況でしたので、そうですね、結果を出して次につなげるのが大事だと思っていたので、それができたので良かったと思います。まず角番をしのがれましたけれど、この点は。そうですね、はい。一局一局集中してやっていこうというふうに思ってました。あと、ちょっと聞きにくいんですけれども、公式戦での、対藤井名人戦の連敗を12で止められました。この点はいかがですか。そうですね、はい。かなり連敗してしまっていましたけど、内容的には途中までチャンスがある将棋もあったので、悪かった点を反省してやっていけたらなと思いました。今回第4局は別府での対局でした。お昼ご飯、スイーツ、ドリンクなど、地元の方とても力を入れて準備してくださったと思うんですけれども、何か印象に残る食事ありましたでしょうか。そうですね、でも昼食2日間とも非常に美味しくて、そうですね、刺身はすごいボリュームもありましたし、種類もたくさんあったんですけど、そうですね、すごく楽しめましたし、スイーツや飲み物も、そうですね、すごく地元の方が準備してくださっているのに伝わってきて、対局中でしたけど、リラックスして時間になったのかなと思います。すみません、私の記憶がちょっとあやふやなで間違ってるかもしれないんですけども、はい、おやつはプリンを結構頼まれる回数が多かったように思うんですが、プリンお好きですか。ですね、はい、美味しかったですか。美味しかったです、ありがとうございます。あと、昨夜は、終局の後打ち上げもありまして、記録の関三段のが昨日誕生日でして、それをお祝いするようなサプライズの演出もあったりでしたけれども、この名人戦七番勝負の雰囲気はいかがでしょうか。そうですね、関さんはすごく記録を取ってもいても真面目な方で、頑張ってほしいなと。そうですね、名人戦の雰囲気、でも本当にその関係者の方に集中して対局できるように、すごく気を使っていただいているので、すごく感謝しています。ありがとうございます。私からは最後なんですけれども、これもちょっと聞きにくい質問なんですけれども、終盤で、すごい、集中して2日間の長丁場ですから疲れが出る場面、あって当然だと思うんですけれども、対戦相手の藤井名人の様子など間近で見ていらっしゃって、その疲労度の違いみたいなものをお感じになったりとか、そんなことはありますでしょうか。疲労度の違い、でもどちらも疲れてはいるんでしょうけど、その中で自分なりに最後は集中して力を尽くせるようにしています。そんなに相手の様子を見ている余裕もないのであんまりわからないんですけど。どうもすいません、私からは以上です。すいません、おはようございます、よろしくお願いします。昨日の将棋のちょっと指し手のことで少しお伺いいたします。藤井名人が16手目に7六飛と
7筋横歩を取って、まあ、横歩取りという宣言になりましたけれども、あそこは横歩を取ってくるというふうに、予感というかされていましたでしょうか。いや、まあ、いろんな手が考えられるので、まあ、どれで変われるかわからないですけど、で横歩を取られた瞬間は、まあ、取ってきたなということで、まあ、横歩取りの戦いになることがなりましたけど、その取ってきた瞬間というのはどんな気持ちだったんでしょうか。はい、まあでもそうですね、考えられるっていうのはうちの一つの手なので、なんかまあそんなに気持ちが動くっていうことはないんですけど、なんか乱戦に持ち込めるぞとかですね、そんなあの研究勝負じゃないところで力を発揮できるなみたいな思いは湧いてこなかったですか。あでもどう刺されてもなんかそんなにこの局面に なった時点でもうなんかあんまり前例とかもかなり少ないんで、まあでも、まあ、その端歩が入ってるかどうかなので、まあなんか、まあ、全く未知の局面っていうよりかはなんかちょっと細かい違いがどう違ってくるかみたいな感じを考える種類な部分もあるんですけど、ね、まあ割と、まあ、どうなっても結構力戦的な感じにはなるのかなと。あの昨夜終局直後には、まあ、の少しインタビューさせていただきましたけれども、その後、まあ、感想戦されまして、その感想戦も含めてですね、何かあの昨日の将棋で、まあ、気づかれた点といいますか、あここが実は勝因だったなとか、この手が実はかなりまずかったなとか、何か気づかれた点はございますでしょうか。5二玉と寄られた局面で、なんかあそこで行って戻るんならいけそうという感覚だったんですけど、まあでもやっぱり結構5二玉が粘り強い手だったのかなと思いました。まあその後のこちらの手順があまり良くなかったんですけど、まあただ変わる手でもはっきりこれで明快に行けるっていう感じの手も、まあかなり難しいのかなと。まあ、そなんかまあそのあとかなり進んで、まあ、銀を取ってなんか飛車を浮いたあたりでまた形勢が良くなってきたのかなと感じですかね。私からあと一問なんですけれども、昨日の勝利はあの新年度実 は、まあ、初勝利ということで、まあ、あの豊島さんはにしてはですね、あの、まあ、遅いと言いますか、ずっと新年度の連敗が続いていたことは何か気にかかっていましたでしょうか。あるいはあの調子が上がらないなとかですね、そんな思いは抱いていたんでしょうか。まあ、調子というよりかはそうですね、結構なんていうか、まあ、調子を上げるという意識ではあんまりなかったですけど、気にはなってましたか。あの連あの、まあ、名人戦以外もあの勝ててなかったということは。まあ、それはそうですね、気にはなってました。ありがとうございます。よろしいでしょうか。あの久しぶりの北野です。昨日お疲れ様でした。初めての別府ということで、別府といえばもう日本を代表とする温泉地なのですが、昨日あの打ち上げの後、いやこれからお風呂行ってきますとおっしゃっておられましたが、あの勝利の後の、温泉はどのいかがだったでしょうか。でも結局なんか昨日ちょっと疲れてて、はい、すぐ寝ちゃって。あ、そうですか。いやでも、はい、あのはい、あでも対局の前日と指し掛けの夜はあの大浴場で入って、まあ結構その対局前とか指し掛けの後寝るうまく睡眠取れるかも大事なんですけど、すごく体が温まって割とすぐ寝つけたので、そうですね、
まあ、疲労とかもなんか普段と比べると、まあ、対局の後とかも少なかったような気がしますし、はい、良かったですか。あの日本全国の温泉地、まあ、行かれてると思うんですけれども、あの別府の泉質などあのお湯といいますか温泉はいかがですか。温泉そのもののご感想は。そうですね、まあ、地獄巡りもあったんですけど、はい、まあ、でも本当になんかちょっとその別府の中でもいろんな泉質があるというふうに伺って、そうですね、はい、難しいですね。なんと答えられる。そうですね、まあ、でもなんか、まあ、自分の家の近くだと有馬温泉とかありますけど、うん、なんかそういう感じでもなくて、なんかすごく入りやすいというか、そういうふうに感じました。先生、もう一点、ちょっと本局から離れてしまうお話なんですが、先日ちょっと取材をさせていただいたときにですね、あの無人島に持っていくものを3つ挙げてくださいという私の、問いに対してですね、先生あのナイフ、魔法、グミと3つ挙げられて非常に衝撃を受けたのですが、この3つを選んだ理由を教えてください。理由、いや理由は特にないんですけど、はい、まあ、ナイフはなんか欲しいかなと、生き残るためで、まあ、でもなんか無人島に行かないといけないんなら魔法ぐらい使えないと間に合わないかなと思ったのであとはまあなんか人工的なものを食べたい時が来るかなと思いました。先生、魔法を使えるならナイフもグミもゲットできるやんって気もするんですがその点はいかがでしょうか。あ、まあそうかもしれないですね、まあ、適当に結構感覚で答えてるので失礼しました。すいません。ありがとうございます。朝日新聞の杉村です。前夜祭の時にあの竹籠バッグ、あの記念品であの竹籠バッグっていうのが贈呈であったと思うんですけども、はい、ちょっと私気になって調べたら すごく素敵なバッグだったんですが、どういうふうに使ってみようとかってなんか、まあ、対局お忙しかったと思いますので決めてるかどうかあれなんですけど、なんかどういうふうに使いたいなとかがあります。いや全然決めてはなかったんですけど、はい、まあでも自宅で使いたいですかね。出かける時には使える感じなんですか、ね、ちょっとまだ実物をちゃんと見ていないんですけど、はい、結構なんか大きめのしっかり物が入るような感じだったんです。あ、じゃあまあジムに行くときとか使えるかもしれないですね。